私は加害者であるのに、保健所や児相や皆さんからこういろいろフォローされて今に至って、まあ、少しずつ回復ということですけど、被害者で痛みを抱えている元妻や娘たちはそのままですからね。その部分についてはそこについて私みたくなんていうかこう先生とかカウンセラーからいろんなこう励ましを受けてないわけです。だからきっとあの時の、まあ、地獄みたいな痛みをそのまま持っているんじゃないかなと思って。だから例えば彼女たちも彼女たちなりにそれぞれの医療につながったり、それを望んだんですよね、自助グループにつながったりして、言葉にして排出していくことによって回復していくことは望めますけどね。だから私の、まあ、償いというのは、元妻と傷つけちゃった人たちがその痛みから少しでもこう回復した時に初めて自分が償いの少しができたなと思うということであって、私がこう7年8年の間今の状態で元気になったみたいですけど、それは決してその半すごくこう片面だけの回復だとそういうふうに思います、はい、それはちょっとどういうふうにしていったらいいのかっていうことはまあま、経済的にね、まあ、できる範囲で今もう一人なので。こう何ていうか正式にその調停はもう終わりましたけど少し支えられる部分を継続していくとかですね、それ具体的なことを小さくてもいいからできる範囲内で元妻と娘にしてあげていくということが私の一番の。だと思ってますよね、まあ、それが少しできているのでね、ただ K さんがそうやってその自分が行ったことをこういうふうに勇気を持って社会的に発信することによって少なくとも封印されてしまうよりはそういう娘さんにしても奥様にしても、はい、いいだろうと思われますよね。